めっちゃ濡れとるやん。こっち向いてこっち。その場で小さくなって小さくなって大きくなって万歳。続きラミちゃんもいきますよ。その場で小さくなって小さくなって大きくなって万歳。おお。高く万歳決めてくれました。イルカたち体重270キロ前後ありますが、尾びれの周りの筋肉を使って軽々と体を持ち上げることができるんです。では最後にジャンプの合図出していきましょう。皆さんは右手はパーで前です。ジャンプの合図は。それではいきますよ。せーの、ジャンプ。せーの、がどちらのけ。かけてジャンプ決まりましたが、今回はもう一度いきたいと思います。右手はパーで前です。もっとかっこよくいきますよ。せーの、ジャンプ。どうかな？どちらのけ。来るよ。水が来るよ。お
かりました。イルカさん、2回目の方がすごいです。それでは2回目のチャレンジやってみましょう。もう一度、みんなで手を並べて元気いっぱいいきますように、完成します。その後ろで元気いっぱいいきますように、完成します。ご覧のほどお願いいたします。投げる方がピッチャーの目にそしてキャッチする方がキャッチャーの2派です。と思ったのですが、ちょっと息が合わなかったようなので、もう一度チャレンジしていきましょう。この種目非常に難しいですので、トレーナーとイルカたちの息が合わないと成功しない種目です。それではもう一度頑張ってにご形とはお別れの時間が近づいてきました。ナミとミニハの練習はこれからも続いていきます。また日東の成長した姿を見にここ海けらのに遊びに来てください。これをもちまして本日3回目のスプラッシュドリフィンはおしまいです。最後までのご声援ありがとうございました。本日も出演できます水道管海けらのご来館誠にありがとうございます。ごゆっくりとお過ごしください。どうやった？めっちゃ濡れとるやん。足元に置いて帰っていただいて大丈夫です。足元がどうやった？足足がな、めっちゃ濡れた。楽しかった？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 